暑すぎる。ちょっと曇ってきたな。サンデー。暑っ。しゃ、三重県は伊賀市OKオートキャンプ場にいても、しんどい。危ねえ。いける。福寿のお茶。なるほど。街っていう交差点があるの？暑いわ。よっしゃ、出発でーす。いや、荷物がな、落ちひんが心配やね。合致してる。涼しいな。ちょっと待つね。絶対これや、街。その間森へのパスタと不思議な冒険始まる。これOKオートキャンプ場。これか。白線に駐車してお願いします。ここでいい。よいしょ。歌います。今回のキャンプの荷物はこんな感じで積んできました。こういうロープを手作りしてこんな感じで設営完了しました。
ジンベエザメの蚊取り線香ホルダー買いました。かわいいです。テントの中はこんな感じです。前室があって、ここに十分荷物とか奥に十分なスペースがあります。よいしょ。こんな感じで中は結構広々です。居住スペース、ここも、広々で、大人2人とバックパックぐらいなら中に入れて十分に入れるかと思います。すごい可愛らしい感じで気に入ってます。ご飯やな。白ご飯を。冷やしトマト。うまいな。めっちゃうまいなこれ。トマトがうまい。ほな、米を炊いていこうかな。よいしょ。ちょっとバッチリしてる。めっちゃ可愛いやんこれ。ここにあれや、焼き鳥の棒を置いて。
焼肉焼いて家焼くの。これで
枝、枝が